松原仁の街頭誘致。今日は大崎の駅、朝の7時から9時、今約9時になりますが、2時間の松原仁、大崎の街頭で訴えてまいりました。私はですね、この大崎の駅でもちろん羽田に向かう試験飛行の問題、実機による問題訴えました。そのことに関心を持つ人もたくさんいたのは事実であります。しかしそれだけではなく、こうやって大崎で該当する場合に他の品川や東京産地の駅と違うイメージがある。それは新しくそこに人が集まって新しく町ができたというダイナミズムがそこにある。このように私は明確に言えることができると思っております。私はこういった新鮮な都市が新鮮な人が集まって作られた都市、それが一つの問題です。例えば羽田空港の低空飛行問題、このような問題、こういった問題で一つの政治的な発信力を持とうとする、これがですね、あたかも小さな子供が2歳3歳になって物事をしゃべるようになり、自分の意思を持つような、そういった新鮮な躍動感に満ち溢れている。全然政策論ではありませんが、今日言いたいのはそういう躍動感というものが実に我々にとって政治にとって必要であり、その躍動感の中に本来は民主主義のダイナミズムにもあったんだろう。そんなことをですね、単純なチラシを配って訴えるという報道の中で、私はこの大崎の人で強く感じました。こういった新しいもの、新しい境界線、新しい街、新しい人の集合が新しい感覚で新しい時代を作っていくんだ、こんなことをかみしめながら今日もこの話から大崎の人で訴えたということを、この街頭 YouTube で松原議員は報告をしておきたいと思います。ありがとうございます。